皆さんこんにちは、愛賀真理子です。体がまだ暑さに慣れていないせいか、最近の暑さがとても厳しく感じます。こういう時は夏の果物や野菜を食べて元気に過ごしたいなと思っております。皆さんはいかがお過ごしでしょうか。さて、シティニュースウォーター7月1日号、今回は再開発で変わりつつある京急蒲田駅と沿線の街づくりについてご紹介します。また後半では大森ふるさとの浜辺公園を会場として開催されたカヌーフェスティバルの模様と、今回で100人目の表彰となる太田の褒章100人の表彰式の模様を、思い出写真館では選挙をテーマに懐かしの写真をご紹介します。それでは初めに再開発が進む京急蒲田駅と沿線の街づくりについてお伝えしましょう。昨年の京急線高架化の完成で大きくリニューアルした京急蒲田駅、その駅前に広がる商店街、いつもとちょっと様子が違いますね。それもそのはず、京急蒲田駅周辺では現在再開発工事の真っ最中。駅の高架化に合わせ、駅周辺も大規模なリニューアルが進められています。京急蒲田駅前のアスト商店街にある京急蒲田西口駅前地区市街地再開発事務所では、この日駅前の再開発についての話し合いが行われました。通常こうした町の再開発事業は施工地区の地権者などによって構成される市街地再開発組合が中心となって進められています。京急蒲田地区でも平成23年3月に組合を設立。工事の進捗状況はどうなっているか、何か問題は発生していないかなどを確認します。地元の地権者をはじめ、行政や施工地区に住む住民や店舗など多くの人たちが関わって進められている再開発事業、今回再開発事業の対象となっているのは京急蒲田駅西口一帯のご覧のエリアです。このエリアには古くから地元の人たちに親しまれているアスト商店街があり、商店街の裏路地には多くの飲食店が密集している地域。小規模な建物が密集していることに加え、その多くが老朽化しており、道路交通上、また防災上も多くの課題を抱えていました。これらの問題を解決するため、今回の再開発では、まず駅前に集中するバスやタクシー、そして歩行者の移動をスムーズにすることを目的に交通広場を整備。その上にペデストリアンデッキを整備し、京急蒲田駅2階の改札と直結、またその先にあるアスト商店街などへのアクセスもより安全で便利な空間を確保します。さらに再開発事業の一番の目玉といえるのが駅直結の複合ビルの建設です。地下1階、地上20階建てのこの複合ビルは、地下1階から地上3階に商業施設が入り、4階以上が共同住宅となっています。これは町のことでございますから、我々だけがやるわけじゃないですけども、やはりこの町全体で、また商店街、商会、それから、柳通りの方の方たちのやっぱり一つの町として、ペストリアンデッキができ、またその下にやっぱり広場ができますので、そういうところで、イベントですね、それのいろいろなイベントをやっぱりその広場で使って、それで町の活性化をしていきたいなと、そういうふうに思っております。再開発地区に指定されているエリアでは現在老朽化した建物の取り壊しが進められており、複合ビルが建設される駅前では工事に向けた準備が着々と進められています。さらに JR 蒲田駅側のアスト商店街正面には、まちづくりプランの中にある複合ビルがすでに完成しており、この6月にオープンしました。ここに住まわれている方が、皆さんで、この町を作っていこうということで、皆さんで頑張って、地権者の皆さんが組織を作って町づくりをやっているというのがここの特徴だというふうに思います。
麹屋の方はですね、昨年の7月に、組合の認可がおりまして、市街地再開発組合が設立されておりまして、まあ、京急蒲田と同じように、進んでいるということです。なお京急蒲田駅周辺の再開発工事の完了は3年後の平成27年度の予定。再開発で大きく変化する京急蒲田の街にこれからも注目が集まりそうです。この再開発で京急蒲田の街がどのように変わっていくのか、私たち区民も大いに注目していきたいですね。それでは続いて、大森ふるさとの浜辺公園を会場として開催されたカヌーフェスティバルの模様をお伝えしましょう。10月に開催されるスポーツ祭東京2013を前に、水辺で楽しめるスポーツの面白さを多くの人たちに実感してもらおうと、5月25日と26日の2日間、東京カヌーフェスティバル in 太田2013が開催されました。スポーツ祭東京2013では、大田区の京浜南運河でカヌースプリント競技が開催されます。そこで今回は、カヌーを気軽に楽しんでもらおうと、1日500円で好きなカヌーに乗れるニューモデル試乗会を実施。白い砂浜には色とりどりのカヌーが並び、参加者はその中から気に入ったカヌーを選びます。会場では初心者講習も行われ、参加者はスタッフから基本的な漕ぎ方などを教わります。一方こちらではシーカヤックに乗ってのツーリングツアーが行われました。参加者は全員カヌーの経験者とあって、スタートと同時に颯爽と漕ぎ出していきます。この日は区内だけでなく区外からも大勢の参加者が集まり、初夏の爽やかな空気の中カヌーを体験。また26日にはカヌーポロ大会も行われました。なおスポーツ祭東京2013でのカヌースプリント競技は10月4日から7日に開催。本番を前に大田区では早くも盛り上がりを見せているようです。ただ乗るだけでなく、ツーリングをしたりポロをしたりと様々な楽しみ方ができるカヌー、10月はぜひ京浜南運河まで足を運んで間近でカヌースプリント競技を観戦したいですね。それでは次に、第5回を迎えた太田の校章100人の表彰式の模様をお伝えしましょう。太田のものづくりを支える優れた技術者を太田の校章として表彰することで、その技術を継承し後継者を育てていくことを目的とした表彰制度。区では従業員3人以下の企業で活躍する腕利きの職人にスポットを当て、これまでに93名の方々を表彰、そして今年度新たに10名の方々を表彰、目標である100名の表彰を達成しました。今回表彰されたのは、精密板金加工や精密部品の金属加工などに携わる職人の皆さん。表彰式では一人一人に表彰状と記念品が授与されました。平均年齢およそ60歳、下は40代から上は80代と幅広い年齢層の技術者が表彰された太田の校章100人。この表彰をきっかけに、こうした優秀な職人さんの存在が多くの人に知られるようになりました。いろいろこう夢を持ちながらこうやってきたのが良かったなと思います。まだまだ若いんですが、これからもですね、向上し、やっぱり存続するということをですね、意識しですね、やはりそれには継続が必要だと思うんです。それをずっとやっていかないきゃいけないなと思ってます。まあ、最後の10人という中に入れていただき、大変光栄に思っております。今後まだまだ技術を磨いて、後世にその技術を残していきたいと思います。
この皆様方の技術というのは、先端の産業ですね、例えば航空、それから医療、このような産業にはなくてはならない、本当にこう基盤のところを支えている皆さんなんですね。まだまだ、いろんな高度な技能を持った職人さんが、区にはいらっしゃいます。まあ、若手というと、まあ、少し、あれなんですが、具体的には30代、50代、この辺の職人さんに今度は焦点を当てて表彰していくと、そのように考えているところでございます。なお、区では太田の工匠100人として表彰された職人さんと太田のものづくりなどを紹介する太田ものづくりフェスタ太田の工匠展を7月31日から開催予定。パネル展のほか、太田のものづくりに触れられるコーナーなども設けられます。こうした表彰制度を通じて太田のものづくりの素晴らしさを日本、そして海外にも広くアピールしていけるといいですね。それでは最後に思い出写真館のコーナーです。今回は選挙をテーマに懐かしの写真をご紹介します。東京ではこの6月に選挙が行われたばかり、7月にもう一つ選挙が行われます。現在では機械を導入するなど随分とハイテク化された選挙ですが、以前は全てが手作業でした。日本で初めて満20歳以上の男女に選挙権を与えた普通選挙制が実現したのは昭和20年のこと。その翌年の選挙は婦人参政権が認められた戦後初の選挙となりました。当時の投票率は 70% 前後とかなり高く、多くの国民が選挙に高い関心を持っていたことがわかります。一方、開票所では投票が終わった後、区の職員たちが開票作業に追われます。現在は開票を手助けする機械が導入され、随分と作業も楽になったようですが、この当時は一枚一枚手で投票用紙を開いて集計、作業に時間がかかり、集計結果が発表されたのは日付の変わる頃ということもたびたびあったようです。現在の選挙ではなんと投票用紙にも一工夫、折りたたんで投票箱に入れても箱の中でパッと開くよう特殊な加工が施されているそうです。そのおかげで開票のスピードもぐんとアップ。変わらないようで実は大きく変化した今と昔の選挙風景でした。以上、思い出写真館のコーナーでした。さて、今回のシティニュース太田いかがでしたでしょうか。次号7月16日号では地域力を生かした花と緑の魅力ある街づくりを目指して実施されている住民参加型の植樹管理、太田花街道についてお伝えするほか、ご覧の内容をお届けします。それでは次号もどうぞお楽しみに。